你睇下嗰間高潮，哇！啲靚女真係好肯索喎。いらっしゃいませ。今日もどうぞよろしくお願いします。純愛なるお客様へに、今夜は資源的で楽しいひとときをお過ごしください。靚女，咁我下半身幸福就靠晒你啦。比先生，お願いね。全然もったいないです。ありますよ。Are there many pretty women like you? Yes, I will introduce you to our beautiful women right now. You guys, look, the beautiful women are here. ご来店ありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。喂，大佬，全部都咁正，點樣選擇好啊？小朋友先至要做選擇。我想全部都要。Cheers! Happy tonight! 今夜は幸せ。今晚玩得盡興啲，唔醉唔走。Cheers！繼續飲啦，唔會佢疼啦，咁都俾婷婷，我都未醉晒，快啲搵人陪我繼續玩咯。不如我陪你玩贺一系姐。你說好不好？咦，有靚女，好啊！咦？喂，靚女，點解頭先我見唔到你嘅？剛才是你時運高，所以才看不見我。李仔哥哥，來喝吧啦！你真係越睇越靚，我要識識。記得點名選我哦，服務一定讓你滿意。昨日の夜、客が金髪の少女見たって言ってたんだよ。その子、髪を高いお穴子にしてて、カラオケルームで接待してたって。マジで？
その子修霊って名前だって思うけど、でもそれはちょっとおかしいよね。彼女半年以上前にもう辞めてるはずだし。そうそう、私も覚えてる。ムレイここで働いてないって。しかも彼女帰省中に事故に遭ったって噂もあるし。じゃあどうして昨日見かけたって人がいるの？絶対おかしいよ。噂ではスルレイの霊がまだこの場所に出没してるって。誰かが彼女の真実を見つけるのを待ってるって言われてるんだ。こんなのも怖すぎるよ。マジで幽霊見ちゃったみたいだ。彼女もかわいそうだよね。外国で働きに来た女の子だけどさ、こんなに悲しいことになるなんてに。三霊の幽霊がもう出てこないでほしいな。本当に怖すぎる。嗨，如果喜欢我们的影片，记得按赞、订阅、留言，多多支持一下，有你们的赞赏才有动力哦，爱你哦。